カキンカキンダブルカッコは久しぶりですね。今日は4月7日か、6時25分です。今日は19時からカウントダウン TV で愛子さんが出ます。新曲ストローを歌いますんで、ぜひ見れたら見てください。よろしくです。じゃあ俺はちょっとそれにちなんでその前のシングル予告歌いますね。今日ランチどうしようか。でも結構遅い。そうです。じゃあグーグルで軽めのランチとか探して。軽めのランチって出るの？あ、出ますね。どういう検索が出てくるんですか？軽めの。目が覚めれば世界は変わる。昨日と孤独と今日の自由、スイッチを少しだけひねれ。明日への希望、未来の私、夢などいくらでも見ればいい。何度も初めての顔で会おう。嘘前逆に着たシャツ、笑ってね。次回の話は愉快な話さ。予告あたしだけの道をあたしは知っている。変化自在振り返れば綺麗。選べないよずっとだけど、それでいい。きっと私も私が知っている。何度も胸打ち抜かれてた時、季節と踊り狂ってた。クーラー引いて窓を開けて、夕焼けをオレンジを盗め。結んだ約束はそう構わない。ただ自転車こぎいかけさ、回転数上げて追い越したの。その先に死ぬほど会いたい人がいるから。笑うあたしだけの道、あなしは知っている。まさいちの真ん中は愛おしい。終わらないよずっとだけど、それでいい。きっと愛こと俺が知っている。歌犬よろしくね。今発売中です。歌犬、あ、反対だ、こちらよろしくね。これ前掛けじゃないかね。アイコのこれガチャガチャで当たったやつなの。ある日の続き、上を向く前を向く。突然思い出して、息を吸い声を吐く。もうじき頬も晴れやかだ。泣いたのは出口を探した証さ。トゥトゥルトゥトゥルトゥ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 。予告あたしだけの道、あたしは知ってる。変化自在振り返れば綺麗。選べないよずだけど、それでいい。きっとあたしのあたしが知っている。ファイト一発、ありがとう、したっけ、よかばい。じゃあね、したっけ、頑張ってね。